ご紹介するのはベテル電子 BE8000 自動麺機。家庭で本格的な麺作りを簡単に楽しめるスマートなキッチンパートナーです。操作はとてもシンプル。丸い生地を入れるだけでワンタッチで麺が自動的に出てきます。使用後は30秒の空運転で簡単にお手入れ完了。誰でも気軽に扱えます。多機能で餃子の皮作りや麺の太さ調節も可能。オプションの型を使えばうどんやカルブクスなど多彩な麺料理に対応できます。常に均一な仕上がりで安心です。安全性も万全。KC 認証取得、加熱防止装置内蔵、耐久性抜群。しかも消費電力はわずか 76W と経済的です。2013年からのロングセラーとして実績があり、価格は168千ウォン。コストパフォーマンスも抜群です。さらに購入特典として餃子型をプレゼント。全国送料無料。クーパンでは 4.5 点の高評価レビューを獲得しています。ご家庭で無添加の新鮮な麺を作り、健康的で美味しい食生活をサポート。ベテル電子 BE8000 自動麺機。簡単、安全、そして美味しい麺をあなたの食卓へ。반죽만 넣으면 칼국수가 완성됩니다. 두께 조절로 칼국수, 우동, 만두피까지 자유자재. 온 가족이 즐기는 홈메이드 맨요리. 건강한 집밥, 이제 더 간편하게. 누구나 간편하게 건강한 한 끼를 준비할 수 있는 든든한 주방 파트너 베델콕 요리소. 끊임없는 노력과 새로움에 도전하는 기업 베델전자 주식회사.